はいどうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ皆さん勇者ギミックは楽しんでいらっしゃいますでしょうか。勇者のギミックって、まあ、大体の人が、まあ、アラメシアとこの水使いと、まあ、グリフォンライダードラゴバックで、まあ、完結してると思うんですけども、あのね他にもたくさんあるんですよ。今回はですね、このね勇者のねたくさんあるねあのサポートをふんだんに使ったね、まあ、俺が勇者デッキ、まあ、通称勇者ビートをね、作ってきたので、まあ、これでデュエルをしていこうと思ってます。で、これ、まあ、何がね、サポートとしてあるかっていうと、まあ、そもそもね、装備カードが3種類あるんですよね。まず、剣。ダンネルっていう剣ね。剣と、これね、あの、勇者の仲間の数だけ打点が上がるっていう剣。と、勇者の仲間の数だけ打点を下げるっていう、まあ、その剣。それから、ドラゴンバック。まあ、ドラゴンと剣と長所があるんですよね。装備カードが。で、フィルの方が2種類ありまして、ザララームと、マユバラの森。結構書いてることも強くてですね、まあ、ダンネル装備してたらなんか相手バトルフェーズ効果続けなかったりとか、あと迷い花の森だったらスターリッツパピオンを装備して蝶々装備してるとなんかその蝶々装備してるモンスター何の効果もいけないんだよね。まあ効果もありまして、これ結構強いんですよ。まあ誰も使ってないけど。でトラップカード、トラップカードがね、まあ、2種類あって今回1種類しか採用してないんですけども、このサンダーディスチャージっていうカード、これを使いたくて今回はデッキを組んできたまである。勇者トークンが存在している場合、勇者トークンのトークン名が、記された装備カードを装備した自分の人のモンスター一体対象に取ると、まあ勇者トークンだと思うんです基本的には。勇者トークンを対象に取り、そのモンスターのトークンの攻撃力以下のモンスターを全部ぶっ破すると。だからね、要するにねギガデインが打てるんですよ。ギガデインがこれを打っていきたいというふうに思って、今回は3詰めしてます。で勇者のね仲間がね今ね3人しかいないんですけど、まだまあグリフォンライダー、まあ仮面ライダーですね、仮面ライダーと、それから水使いの他にこいつがいましてね、魔法戦士っていう、こいつらを今回は並べていくっていう、まあそういう感じですね。でこれだけだとね、あのねデッキにならないんですよ。なんでかっていうと、その強すぎまして、出張性能が強すぎまして、その水使いとあのアラメシアのギーがね、まあそもそも論そのリミット2になっちゃってるから、その初動カードが4枚しかないという話がありまして、まあ、一応これも含めれば、7枚だけど、さすがにそれだときついってことで、一応、今回は、まあ、これをサポートするギミックとして、あの幻影勇者のギミックと、まあ、あとは、未開期の土の子が入ってますね。これなんでかっていうと、まあ、レベル3を2体並べることによって、ケルビーニが出しまして、ケルビーニの効果であの水使いを墓地を落とせるんですね。それから戦士力2体並べると、イゾルデが出せまして、でイゾルデの効果であの装備カードめっちゃ墓地を落とすことができまして、で勇者の装備カードっていうのはその墓地を送られると勇者特に装備できるっていう効果がありますので、これ非常に相性がいいんですよ。なので、まあ勇者ギミックをサポートするべく新しく仲間に加えたこのこいつら、幽霊、謎の幽霊ね、これゴーストね、ゴーストと、まあ、それから、リナルド、そして、ゴッドフェニックスギアフリードさんっていうこのなんか、最終地点で仲間になる最強のモンスターと、あと、魔王の手下をパクった、デストロイフェニックスガイっていうモンスターを入れて、まあ、勇者ビートとして完成させております。まあちょっと誘発を入れる枠は ありませんでしたので、あの完全に高校やることはありませんが、まあ頑張っていきたいと思ってます。デュエルスタンバイ、よし来た、ロイヤル加工、ロイヤル加工が来たら、これはでけえぞ、かなり。ロイヤル加工は、静電の水使いの効果を発動。まずは静電の水使いの効果によって、手札墓地のこのカードをゲームから除外し、デッキのアラメシア、おっと、なんもない。なるほど。アラメシアの、アラメシアの儀を発動。アラ、の効果によって、アラメシアの儀の効果により、勇者トークンも特殊召喚できるぜ。さあ、こっから始まる俺の物語、そして魔法トラップゾーンに、旅路を置くぜ。これで、勇者龍彦の冒険が始まるぜ。一回召喚ですね。サイレントブーツを召喚、そして運命の旅路の効果を発動。運命の旅路の効果により、ドラコバックを手札に加えていく。いいえ。そして運命の旅路の効果、まずは、旅の途中で仲間にしたなんかライダーを持ってきて、そしてライダー、間違えた、ドラコバックを捨ててライダーを特殊召喚していくぜ。さあ、ドラコバックの効果により勇者トークンに装備することができるぜ。そしてあらあらら、グリフォンライダー、これが勇者の新しい仲間。これは第一の町で仲間にした最強モンスターです。なんか第一の、町で仲間にするにはあまりにも強い効果、強すぎる効果と言われています。そしてサイレントブーツ1
体でリンク召喚、サラマングレイト・アルミラージ、でいいか。でサイレントブーツの効果を使って持ってきて、まあ、これはもう一人あれですね、あの魔界、闇魔界のね、なんかね、覇王からね、奪ったね闇魔界のなんか覇王から奪ったね、モンスターをね、出していきましょう。はい、仲間にした、最近仲間にしたんですよ。ファントムナイツ、シェードブリガンダインを特殊召喚して、はい、で、このその辺の街で拾った、なんか、やつ。で、クモ倒したんで、クモ仲間にしてて、クモ仲間にしてて、で、クモと、なんか、馬で、植物出して、これあれですね、ダンジョンで発見した植物ですね。で、ダンジョンで発見したこの植物の効果を使って、魔界、闇魔界の覇王から奪ったね、モンスターを出していきましょう。これが、新勇者ご一行、現れよ。デステリーヒーロー、デストロイ、フェリックスガイ。うわー、最強。そして、迷い花の森も一応発動しておいた方がいいか。迷い花の森、スターレットパピオンの方が強いですね、これね。相手の発動しか受けなくなるから、スターレットパピオンを旅路で持ってきて、サーチタワー強そう。さあ、これによって相手の動きでもカードを装備することができる。よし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 、いいぞ。割と強いんじゃねえか。ちなみにサンダーディスチャージで相手の2000以下のモンスターを全部発することもできるぜ。スモールワールド、何スモールワールド、不安だね。あ、ちゃうな、遺跡の魔法戦士、何お前も勇者だったのか、バカロ、何勇者対決だ。どっちが主人公か決めようじゃねえか。どっちが主人公か決めようぜ。アラメシア、あらあら、メシアの儀を発動して、アラメシアの儀の効果によって、除外すると、持ってくるアラメシア、オッケー。アラメシアの儀を除外するじゃねえ。水助を除外するとアラメシアを持ってこれる。まあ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 、無効ですよね。まあまあ、とりあえずあなたの旅は、スタートさせないようにしたいので。まあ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 、一旦ね。一旦、そっちの旅はちょっと、NG で。はい。まず、旅行阻止。旅行阻止していく。で、アラメシアが無効になっていく。OK。で、まだ一回無効残ってて破壊もあるんで、月神の盾！え？どういうこと？あー、めんどくさいね。なるほどね。あ、まあでもそれは破壊できればいいか。それは破壊できるから、サンダーディスチャージ効かねえ。サンダーディスチャージ効かねえのくさ。で、運命の旅路の効果を発動するぜ。運命の旅路の効果によって、デッキから、スターリットパピオンを、俺自身に装備していくぜ。これで、俺自身は何の効果も受けねえ。バトルフェーズ、いいだろう。一応あいつはダメージ、ステップなんで、発動する効果ですね。なので、デストリフェニックス外の効果を発動すれば、大丈夫。で、デストロフェニックスがどうせ死ぬから、デストロフェニックスガイとゴッドフェニックスぶっ殺して、で、デストロフェニックス効果発動して、墓地から蘇る効果。よし、なに闇魔界の覇王から奪ったカードが、闇魔界の覇王っていうか、あれか、エドフェニックスってなんだあれ、融合次元の最強デュエリストから奪ったカードだな。融合次元を旅してきたんですよ、前世で。なんで、このモンスター持ってるんですよ、僕。で、私のターン、ドロー。なるほど。仲間いなくなったんで、ちょっともう一回招集しますね。まずは、旅路効果使うしかねえか、これ。旅路効果使って、旅路の効果で、ライダー持ってきて、8000削れねえな、これ。8000削れねえな。一旦効果。はい。で、まあ、グリフォンライダー出すよね。で、グリフォンライダーは勇者トークンが俺自身がやると特殊ができる。で、旅路効果発動して、で、これで全制覇、オッケー、来た、全制覇来た。あ、でもあれか、これ言うてあれだったら、今フィールド番号を張り替えたらディバインガイの方が使えたな。まあいいや、
いやまあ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 、まあ、だんだんこう仲間が増えていきますからね、このデッキは。だんだんとあの勇者ご一個が増えていく、そういったデッキとなっております。さあ相手のライフは残り3000。まあ今1回無効とサンダーディスチャージで1回全破壊が入ってますんでね、さすがに強いといったところ。ここでエンド。さあかかってこいよ、かかってこいや、勇者デッキがよ。勇者龍彦の冒険はまだ始まったばかりだぜ。よしひこさんよ、グライフ、何、シュトロームベルクが出てくるやつだな。なるほどな、グライフの効果によってシュトロームベルクの金の書とかいうなやばすぎるカードが手札に加わって、で発動されて、まあそこも別にいいな、発動は。で出てきたモンスター全部っ破すればいいから、打点がね低いんですよやつらは、出てくるモンスター全部。まあグライフとかでも別にそんな関係ないですね。でシュトロームベルクの金の書の効果によってで何らかのシュトロンベルク系のモンスター出てくる。あ、出た鉄のハウス、これランク4ムーブですね。まあ分からしていきましょう、完全に分からしていきましょう。うわー、サンダーディスチャージ、魔王を全て破壊せよ、ブローン強えサンダーディスチャージ強え、だなんだそれ、え、鉄のハウスいったというのか。あ、それは別にいいや、あ、それは別にいいです。はいはいはい、なるほどね、鉄のハンス、はいはい、そしたらまあまあまあ止めないです別に。はい、でチトロンベルの金の城を使うと召喚ができないっていう制約があるんで、まあそいつ持ってきたところで別に出せない、セットすることしかできない。でスモールワールド発動、コストを切って、なるほどね、ブロックゴーレム、これで何さじできるの。あ、それでそれで持ってこれるんだ、へえ、おもろ。いや、おもろいけどさ、この俺がさ、俺の勇者、龍彦がさ、最初の街で仲間にしたと言われて、この仮面ライダー強すぎな、これ。これ結局さ、アラメシアに持ってくんじゃん。で、これ無効にしたらもう相手何もできないでしょ、これ。はい、アラメシア、メシアの技能を発動するが、仮面ライダーがデッキに戻って、その効果を無効にしていく。はい、何もなくなりました。はい、旅終了。勇者全滅教会から再出発するやつですね教会から再出発でお願いします。で、ベイゴマックス効果発動して、竹とも持ってきて、竹とも持ってきて、これはまあ、3000出せばいいの で竹とも持ってくる。で竹とん防具を特殊召喚できるから、竹とん防具特殊召喚して、はい、で、サンダーディスチャージはセットする前にこうだな、運命の旅路効果発動して、またライダー持ってきて、はい、で捨てて、で一生ライダー出てくるこの仮面ライダー強すぎだろ、一生出てくるんだけど。で墓地のディワインガイの効果使って一応2枚ドローして、まあ、殴ったかしか、これ投げたかじゃん。はいはい、シュトロンベルクだけ戻さなきゃいけないな、これな。シュトロンベルクだけ、あ、一応出せんじゃん、やった、勇者ご一行来た、勇者ご一行来た来た、並べれる、はい、うぇいで戻して、はい、オッケー、こっから始まるぜ俺の勇者の物語はよ。バトルエイさん、いけ勇者で、俺自身でダイレクトアタック、最強すぎ。勇者龍彦と魔王の城、おお、来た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 、悪くないじゃん、悪くはないじゃないですか。これイゾルデムーブもできるのこれね。とりあえずアラメシアの儀発動するか、アラメシアの儀発動して勇者出して、まあ通んなかったとしても、まあイゾルデができるんでね、なんか全然強い盤面は作れるんですよね。で魔法トラップゾーンに表が表示でカード置きましょう。でとりあえず旅路打って、相手なんもなそうだな。これ先にこっちか、ダスティーローブ召喚で旅路効果でドラコバック持ってくる、カード装備させ、ないで手札にサーチして、はい、で旅路効果、そうでこれで仮面ライダー持ってきて、最初のな、最初のね、これ街で仲間にしたんでね、はい、最初の街で仲間にした強すぎると言われてますけどね
最初の街で仲間にしたにしては強すぎ問題が発生していまして、でグリフォンライダーの効果を使いまして、特殊召喚をしていきましょう。はい、でドラコバッグを装備していく。でだ、シェードブリガンライン効果をして、で戦士族モンスターを特殊召喚していく。そして戦士族モンスター2体でリンク召喚。現れろ聖騎士の追走イゾルデ。ちなみにイゾルデはね、死ぬほどね、装備カードをね墓地に落とせるんですけどね、それと効果がめっちゃいいんですよね、相性が。でゴッドフェニックスギアフリートっていう、まあ、次のターンのアタッカー、まあこれはあれですね、どういう設定にしよう、なんか最後の街で、もらいました。最後の街で仲間にした最強の勇者。で、4体のモンスターを墓地に送って、遺跡の魔光戦士を出して、スターリットパピオンと、ダンネルを装備していく。よし、俺自身に装備していくぜ。これで全ての装備魔法は装備された。ここから始まる俺の物語。うわーいいんじゃねえか、なかなかいいんじゃねえか。でダスティーローブの効果発動しとくか、一応。でダスティーローブの効果発動してゲームから除外すると、デッキからファントムナイツカードを手札に加えることができるから、まあ、これはまあ正直どうでもいいんだけど、まあ、これにしますか。でですね、迷い花発動しといて、スターリットパピオンが装備してあるんで、勇者トークンはね、何の効果も受けねえっていう最強の体制を持っています。そして打点が3000で相手の打点も下がる、1000ポイント下がる。これは強い、きた。これが完全なる勇者盤面。まあちょっと水使いないけど、水使いいたらね上振れで、ここに水使い並ぶんで最強の勇者盤面が、あ、ドラゴンメイド来た、きた、パルラちゃん来た向こうで。パルラちゃんの効果は、まあ、パルラ通すとねちょっと良くないことがいっぱい起きるんで、まあ、召喚剣使うタイミングでここでまあポカッとやって、これ無効にしてバーンってやる。でここでお心尽くしとか言われるとちょっときつい。セット OK、 あー OKOKOK、 よしよし。でだな、あの伏せカードはまあとりあえずドラゴパックで処理できるから増援も来た。だな、まあ、とりあえずドラゴパックの方が使って一回バウンスしてから考えよう。このドラゴパックとかいうカード強すぎなんだよな。なんかその高校まくりにも先行制圧も使うの強すぎない、これ。運命の旅路とかいう最強の効果を使って前にゴッドフェニックスでしょ今。でこれは最後の街で、仲間にした最強モンスターなので、手札から爆誕させていく。いいぞ、これでモンスター効果は無効だ。そして、運命の旅路の効果を発動。運命の旅路の効果によってグリフォンライダーを手札に加えて、そしてこれはもういらねえから、まあ、どうでもいいがこいつを落としていく。はい、そしてグリフォンライダーを特殊召喚。さあ集まってきたぜ勇者ご一行がよ。まあ、勇者トークンよりゴッドフェネックスギアフリードの方がなんか勇者みたいな顔してるみたいなね話はあるけどな、なんかこっちの方がなんか勇者みたいな顔してっけどな。若干、まあ、それは置いておこう、その話は置いておこう。そして遠征騎士リナルドを特殊召喚。リナルドの効果を発動。リナルドの効果によってこれ、あー、デュランダル回収ですね、これ。デュランダル回収して、はい、よし。そしてさらにデュランダルも装備していくぜ。強、あ、これあれか、ユニコーン車あれか、あれです、馬いるんですよね、勇者専用の、勇者専用の馬出していきましょう。勇者専用の馬、これ勇者用馬で、勇者用馬効果と手札1枚墓地を送ると相手のヘッドのカード1枚バウンスできる、デッキに。うお、くらえ。ひょい、よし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 。で、サイレントブーツを召喚していくぜ。そしてサイレントブーツとユニコーンで、魔王ですね、これは。これね、魔王です、魔王、勇者と魔王の共演。現れよ風をつかめ、アクセスコーラトーカー。つえー、なんだこの最強盤面。ちょっと水使いいないの悔やまれるな。
ちょ水使いいないけどごめん、ちょ水使い引けんかった、ちょ反省します。バトル行くぜ。勇者トークンでダイレクトアタックして、魔王でダイレクトアタック、うわー最強魔王強すぎないこれ。ああ、まあ悪くないんじゃない、悪くはなさそう。旅路とりあえず発動するわ。旅路発動して、でアラメシアの儀発動で、アラメシアの儀効果発動をして、で遠くに出てきて旅路効果にチェーンしてなんかあるかな、なんかあるね。えっやばいやつ来た、やばいの飛んできた、やばいの飛んできたんだけどトークンコレクターやばいだろ、トークンコレクターやばいわトークンコレクターはさすがにやべえ、マジかよ。土の子出していくしかないか、土の子出して、どないしよう。分かったわ、これさ2体でさ、あれじゃない、勇者ご一行最強モンスター出しといたらいいんだよ。これトークンコレクターって墓地から出てくるのめんどくさいんだよな、これ除外しとかないとさ厳しいので、まあ、とりあえずフュージョンデスティニー打ってでデスティニーで考えましょう。これこれでなんとかしましょう。トークンコレクターでも結構きついぞ勇者トークンに相当寄せてるんだよこのデッキ。まあでも言うてね、まあ、ハイオリンクモンスターはいくつか入ってるんで、まあ、そこの辺でなんとかして頑張ればまあなんかなんとかできなくはないかなっていったところで、スターリットパピオンを、デスペニーにつけて、で迷い花の森発動しとけば、デスペニーは何の効果も受けなくなるから、一応これでなんとかできそうですね。まあ、アナコンダいらねえや、アナコンダ破壊してトークンコレクター破壊して、でこれでデスペニー短期で頑張ろう。まあちょっと冒険には出れなかった、そしたらだから魔王に、魔王なのかあれは悪魔に阻止されたから冒険には出れませんでした。でうわきちなるほど、全てを無に帰されていくと、全てが無に帰されていく、やるじゃねえかなかなかよ、やるじゃねえか。何デッキだこれ、あ、あバトルオーシャン、あマリンセスか、マレインセスもちょっと動きわかんないんだよな。なんかエンド弱っ、なんで張った。でデストロイフェニックスガイ効果で一応ぶっ殺されるので、これは破壊していく可能ありますか。でデストロイフェニックス効果発動します、あーオッケー、ない破壊穴はない。でデスフェニが帰ってくる、あーなるほど、意味ないね意味ないけど一応出すか、意味ないけど一応出して、水使いビートですね、これ水使いデスニービートトークンコレクターってこれ墓地から回せますよね、そうですよね。なんでまあこれは水使いデスニービートするしかない、とりあえずディバイン街のここで2枚ドローしか考えよう。ダッシュ効果、あダッシュじゃねえや、ダッシュとディバイン除外して2枚ドローして、あーなるほど、悪くないね、悪くない。サイレントブーツ召喚、これキル取れるか、キルは無理か、これランク3でぶん殴ってアーゼウス出しておいた方が強いか、これこうして、で効果使わず、効果使わずバトルフェーズ入って、でリヴァイエールぶん殴る、でデスペニぶん殴るで、メインツ入って、勇者ご一行最強モンスターであるガンダムを、勇者専用ロボットを出してみましょう。勇者専用ロボット、さあダウナードをバチコリと重ねて、いっていくぜ、ネガロギアアーゼウスをオーバーレイエクシーズ召喚、よっしゃだいぶ強いだろこれで。で、デスペニで相手のカードもぶち壊しといて、オッケー、よしでデスに行こうか。さあ一生勇者トークは出てこないけど勝てる試合が取れんじゃねえか、これは来た、過去の神ゲー起きるか、ラドリーちゃんも見守ってくれている、さあかかってきやがれ、
さあどうする、スタンバイフェーズ、デスティニーヒーロー、デストロイ・フェニックスが特殊召喚できるぜ、帰ってこい、デストロイ・フェニックスかい、よし、まあ、結構1万破壊と、まあ、あの全部パが1回飛んでくるんで結構強いんじゃないですかね、これね、まあ、1回デスフェニュー、それは聞いてない、ちょそれは聞いてないわ、それは聞いてないよ、うわくっそ、あのデッキなんだ、全部パケカード結構入ってるのやべえな、うわくっそ、アタッカーがゼロ枚になってしまったいやマジ、うわでも相手も違ってる、何引く、何引いたらいける、何引いたらいける、あティアスケール強えな、ティアスケワンチャンじゃねえか、ティアスケールワンチャンじゃねえか、とりあえずサイレントブース効果使って除外して、シェーブに持ってくるでしょ、で、ですね、そうですね、ティアスケール召喚して、で、なるほど、まだ装備カードあるのか、装備カードあるな、セットして、シェーブリーに出して、これイゾルデからさ、展開したらワンチャンあるんじゃね、イゾルデムーブしたらワンある、月軽になって装備するでしょ、で、2体で、リンク召喚してイゾルデする、いやこれいけんじゃねえか、これいけるぞこれで、こうだろ、あと3700だろ、3700だから、3700だから、まあ、とりあえずこのイゾルデの方も発動して、で次のアタッカー持ってくるでしょ、でこれはもちろんゴッドフェンスギャフードっていう最強のモンスター持ってきておいてだな、まあ、このターンは出せないがまあしょうがないこれは、でだな、で次一番下、はい、で、イゾルで効果発動、これ素材さ、4つ剥がせるよね、そうじゃねえや、装備、まあ、とりあえず水使いで圧縮するか、水使い圧縮して、アラメシアンって持ってきて、まあ、一生使わないけどね、この多分で、イゾルで効果、OKOK、いける、1600でしょ、2300、こっちあんじゃねえこれ、魔鋼戦士来た、こいつ打点高いのよ、2300来た、1600と2300を足すといくつ来たんじゃないのこれ、あれなんで、なんで、あ、こいつ勇者トークンないと殴れなんて書いてる、ふざけんな、お前陰キャかよ、ふざけんなこの陰キャモンスター、クソゲーかマジでやばい、プレミ来た、いや頼む、なんの事故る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 事故ってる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 、オロフク、はいいでしょ、オロフク発動で、何を落とすやつ、これ何を落とすやつ、あ、氷結界、なるほど、水属性モンスターを、あー結構ライトニングストーン全部パシしすぎだろこいつ、いやでも言うて、でも氷結界から展開できるのか、相手氷結界カード1枚からはでも言うてなの、いやもういけんじゃねえか、これあれこれゴッドウィークス出して勝ちなんじゃねえこれあれもしかして勇者トークンなしで勝てるこれとりあえずゴッドフェニックスギアフルド出すね、ゴッドフェニックスギアフルドの効果を発動、ゲームから、ソイミャンホーカードを除外するとこのモンスターを特殊召喚できるぜ、現れよゴッドフェニックスギアフリード、そして氷結界の効果によって水属性のレベル5以上のモンスターをサーチするが、時すでに押すし、ガーディアンスライムは大丈夫だ、あいつはダメージを受けた時にしか出せねえ、つまりワンパンで2100を削り切ればいい、行くぜバトルウェザー、ゆけゴッドフェニックスギアフルドでダイレクトアタック、うわー